What an enormous skull! 巨大な生物の頭蓋骨が。これは森オロチ様といって、フローエルの守り神と崇められていた巨大な蛇なんだ。守り神ですか。その割には。そう、フローエルの信心深さを削ぐために森オロチを狩り続けた奴がいるの。そのせいでここ一帯の森は枯れ始め、フローエルの民心はすさんでいったわ。ここに隠れ里に続く道があるんですか。ああ、ここからは迷いやすいから気をつけてな。うん、着いたぞ。ただ森が続くばかり。こんなところに里の入り口があるの？まあ見てなって。オープンセサミー。あ、入り口が。すごい、どうやったの？教えて。ねえ教えてよ。秘密の呪文さ。もう一回聞いてるもんねーだ。オーブンササミ。いや、違いますよ。オープン刺身。どうやら秘密は保たれたままのようね。そうだな。さあ、行こう。村全体が空に浮いてる。な、何あの大砲は。どうしたのユウ、目が泳いでいるわよ。だってその高い。聞こえない。なんて。だから高いのだけは苦手だって言ってるじゃないですか。だけ、ねえ。ただいま戻りました、族長。実は。話は聞かせてもらった。よくぞいらした。月からの旅人とその仲間たちよ。わしはこの里の族長、シリウス。しかし、まさか本当に月に人がいるとは思っていなかったぞ。我が部族は遠い昔に月からやってきたと言い伝えられているのだ。我らの使命は魔王を倒すということ。そのための技術と兵器を我らは持っておる。祖父の代でも父の代でも現れなかった魔王がついにわしの代で現れた。いよいよ射程圏内に入ったところを砲撃してやったというわけだ。しかし一目損ない逃げられてしまった。俺はその魔王を探すため里を出て調査に行っていたのさ。しかし次に奴を見つけたら今度こそやっつけてやる。魔王も城ももろともにな。ちょっと待ってください。浮遊城の中には俺たちの大切な人がいるんです。なんだと。しかしだとしてもだ、砲撃をやめることはできん。なんですって。これは我が一族に連綿と受け継がれた使命なのだ。今さらその使命を捨てるわけにはいかぬ。そんな。アニエスからの通信だ。お話は聞かせてもらいました。ならば私のことは気にせず撃ち落としてください。
私の命と引き換えに世界が救われるなら、そうするべきでしょう。何言ってるの？ダメだよアニエス。アニエスを犠牲にするなんてできるわけないじゃん。なんて言ったって俺たちはアニエス様助けたいですからね。そうよ、私たちは魔王を倒すのと同時にあなたを助け出すって決めたのよ。お願いです族長さん、砲撃を少しの間待ってはもらえませんか。僕らがアニエスを救い出すまでどうか。ダメだ、それは聞き入れられぬ。次に魔王が我らの射程圏内に入ったらその時は撃つ。これは決定事項だ。城の中にいる者を救いたいというのなら急ぐがよい。すまない、でもこれが俺たちの使命なんだ。いえ、あなたたちを責めることはできません。でも俺たちもあなたたちの使命をそのまま受け入れるわけにはいかない。ああ、浮遊城に乗り込んでアニエスを救出しよう。でも飛んでる浮遊城にどうやって乗り移るの？場所だってどこだかわからないし。それでも探しましょう、アニエスを救出する方法を。オーケー、俺もできる限り協力するぜ。まずは浮遊城に乗り込む手段だ。この里には外にはないいろんなものがあるはずだ。ねえねえユウ、早く見に行こうよ、あれ。ですよね、まずはあの大砲を見ておかないとですよね。Have you been a good boy, Brachion? じい様の言うこと聞いておとなしくしてたか？うん。Who are these strange people? 客人だ。失礼のないようにな。お子さん？ああ、一人息子だ。誰に似たのか、わんぱくでわんぱくで。元気なことはいいことじゃない。ああ、毎日怪我ばかりして困ったもんさ。あら、随分と過保護なのね。死んだ女房が族長の一人娘だな。あの子の肩にこの里の運命がかかっているんだ。そう、ごめんなさい、悪いことを聞いたわね。いや、もう随分前のことだ。気にしないでくれよ。ダディ、ダディ、Why is his hair so funny? Don't be rude, son. It must be all the rage down below. It really isn't, you know. え、この人も里の言葉を話せるの？ええ、変な格好だけど、ね。あ、ごめんなさい。失礼のないようにそう言ったはずだぞ。まあまあ、髪型が変なのは事実、仕方のないことですから。え、ディズ、私たちが何喋ってたかわかるの？いや、なんとなく雰囲気でね。こりゃいいや。ところでロータさん、この大砲は？ああ、こいつは SP 砲っていうんだ。 SP ってエネルギーを熱線に点火して打ち出すんだ。俺たちサジッタ族に伝わる最大にして最強の兵器さ。なるほど、だからあの砲撃の直後、SP 反応が感知されたのね。でも、こんな巨大な砲台、月にもなかったわ。あなたたちが作ったの？いやいや、俺たちが作ったわけじゃない。とんでもない昔からずっとここにあったそうだ。この砲と共に俺たちは生きてきた。いつかこれで魔王を撃ち落とす日をずっと待ちながらね。
SP 法か。そうだ、これで私たちを発射してもらって浮遊城に乗り込んじゃうってのは。死んじまうよ。別の方法を考えた方がいいぜ。ち、ダメか。いい方法だと思ったのにな。よし、ついでだ。ちょっとこっちに来てくれ。何あれ。ああ、あれは SP を蓄積するタンクさ。ほら、下にたくさんのベッドが見えるだろ。あのベッドで眠る人々から SP を集めて貯めているんだ。 SP を集め蓄積する。ちょっと待ってください、 SP って何なんですか。ああ、そうだな。正直俺たちも詳しいことは知らないんだが、 SP は時間の流れを利用した力だと言われている。水の流れや風の流れをエネルギーとして利用することは君たちも知っているだろう。 SP はそれの時間版であると俺たちは理解している。そうだったの。私もそこまでは知らなかったわ。だとするとこの砂時計もそれと似たアイテムということ。ん？こいつは？この砂時計にも SP を蓄積する機能があるのよ。自動的に SP を集め蓄積しているみたいだわ。おお、こんな小型の SP 蓄積装置があるなんて。しかも寝ている間だけじゃないとは。ちょっと見せてくれないか。ええ、いいわよ。ああ、しかし傷だらけだな。今にも壊れてしまいそうじゃないか。なんだかんだと乱暴に扱ってたからね。主にイデアがね。むぐぐ。補強くらいならできそうだけど、どうする？さすがエンジニア。いや、どっちかっていうとこれは溶接工の仕事だけどな。ほーれ、こんなもんだろう。おお、金色！パワーアップしたかも！いやいや、修理したのは側だけさ。少しくすんじゃってるけどな。俺たちの技術じゃ、それが目一杯だったよ。ありがとう、ロータス。そうだ！HP を利用して空を飛ぶことはできないだろうか。ノータさん、 SP のことをもっと知りたいです。サジッタで一番古い場所を教えてください。何かわかると思うんです。それなら旧サジッタ遺跡に行くといい。ここからだいぶ離れたところにあるのだが、地図に印をつけてあげよう。ありがとうございます。ああ、プロキオン、お前も一緒に来い。お前は将来この里を導いて行かねばならん。この里のルーツを一度見ておくべきだろう。ここが旧サジッタ遺跡。随分と里から離れてるんだね。ああ、俺たちの祖先が住んでいた場所と言われている。里が今の形になる前の話。俺たちサジッタ族のルーツがここに。ルーツ？俺たちサジッタ族の使命。外とは全く違うテクノロジーや兵器、それらすべては
この旧サジッタ遺跡からもたらされたものらしいんだ。まあ、もっとも今はモンスターの巣窟になってしまい、誰も近づけないでいるがね。怖いか？プロキオン君は将来の族長さんなんだってね。よくわかんない。爺様や里の人たちはそう言うけど、父ちゃんはそう思ってないみたいだし。そうなの？いや、この子が将来の族長になるのは間違いない。族長の娘を嫁にもらった者としてはそう願っている。だけどそんなことに縛られて育つのはつまらない。一人の父親としてはそう思っている。外の世界を知り、見識を広めて、やりたいことを自ら見つけてほしい。一人の男としては、そう助言もしてやりたい。でも、それじゃあ、サジッタの里の使命は？里の使命は確かに大事だ。だが、この子にとって大事かどうかは別問題だ。この子が外に出て、例えばこの里の使命に異を唱えたとする。でも俺は、それでもいいと思ってるんだ。もちろんその考えが半端なものだったら、里を守る者として全力で叩き伏せるがね。それでもこの子が考えに考え、誰かのために身を犠牲にしてまで異を唱えるというのであれば、しっかりと受け止めようと思う。里のものではなく、この子の父親、男としてね。父ちゃん、そろそろ里に帰らないと。里の見回り、まだ途中だったし。おお、そうだったな。というわけで、案内はここまでだ。え、奥まで案内してくれるんじゃないの？俺たちはここで里に戻る。プロキオンにここを見せておきたかっただけだしな。それに、族長を解き伏せねばならん。君たちが戻るまで SP 砲は撃たないようにな。急いでくれよ。わかりました。助かります。お父様もこんな気持ちだったのかしら。面と向かってあんなことを言ってもらえるプロキオン君が羨ましいな。そうですね、羨ましいです。何だろう、この石板は。何か書いてあるわね。月の言葉というか、サジッタ族の言葉で。相当古いものみたいだね。ところどころすり減って文字が消えてる。じゃあ読めるところを今訳すわ。時空の羅針盤？ノルゼン教授が言ってたやつ？
ここまでしか読めないわ。あとは文字が消えちゃってる。よし、他にも読める石板があるかもしれない。探してみよう。あ、ここにも石板が。今、訳してみるわね。石板に書いてあるのはここまでね。その後、時空の羅針盤は長い年月をかけラクリーカにたどり着くんだね。興味深いけど、アニエスの救出にはあまり役に立ちそうにないかな。そうですね。今必要なのは浮遊城に乗り込む方法です。まだ石板があるかもしれないわ。もう少し探してみましょう。こっちの石板は、あら、まだ若いのに。でも、これも空を飛ぶ方法には関係なさそうですけどね。こら、言い出しっぺが泣き言言わないの。はーい。バスターシップ構想、これって。行くよ、マグノリア。ええ。これはアルタイルが作った品々に関する記録みたいね。こんなに。すごい人だったんだね、このアルタイルって人。どう、マグノリア、その中に何か役に立ちそうなものはある？ちょっと待ってね。温泉卵製造機、圧力鍋、即席麺にミシン、安全カミソリ、家庭用の発明品ってとこかしら。聴診器、麻酔薬、義手義足、顕微鏡。ここは医療に関わるものね。吊り橋、風車、水車、脱穀機、溶鉱炉、反射炉、船舶ドック、帆船、大型帆船、こんなのまで。火薬、銃器、連発銃、魚雷、装甲戦車、戦艦。なんとなく近づいてきたかしら。あ、この飛行戦艦サジタリウスってのは。飛行戦艦？そんなのがあるの？ええ、この里に新たに配備されると記録されているわ。飛行戦艦か。確かにそれがあれば浮遊城に乗り込めるかもしれないな。戻ってロータスさんに詳しい話を聞いてみましょう。よう、戻ったか。あの、ロータスさん、 SP4 は。ああ、まだ浮遊城を捕捉できないでいるからな。撃ってないよ。そうですか、よかった。それで、そっちは何か見つかったかい？ええ、遺跡の奥で石板を見つけたんですけど、そこに記されていた飛行戦艦について何かご存じないですか？飛行戦艦？もちろん知ってるさ。本当に？どこどこ？どこにあるの？君らもすでに見ているよ。あの SP4 がその一部さ。え？ SP4 が一部って。ああ、あれがかつての飛行戦艦サジタリウスの慣れの果て。 SP4 はその主砲だったと言われている。でももう随分前に飛ぶ力は失われた。今はかろうじてここに浮かんでいるだけさ。そうだったんですか。すまないな、かえって気落ちさせちまったようだ。だいぶ疲れただろう。魔王も帝国も動き出した形跡はない。今日はゆっくりと里で休んでいってくれ。そうね、さすがに少し疲れたわ。ごめんなさい皆さん、俺のせいで無駄足をさせちゃいましたね。
あ、そんなつもりじゃ。大丈夫さ、ユウ。明日、また別の方法を考えよう。よし、みんな眠ってるな。今のうちに。何をしてるの、ユウ。うわぁ！マグノリア、寝てなかったの？それより、こんな夜中にどうしたの？一人でこそこそと。いや、どうしても気になることがあってね。一箇所だけまだ調べてないところがある。それがこの横穴さ。言われてみればそうかもだけど、何もこんな夜中に。夜中だからこそさ、ロータスさんに止められないようにね。呆れた。うん、だったら私もついていくわ。え？だってほら、調査には助手が必要でしょ。それにユウを一人で危険な場所に行かせたくないし。俺も君を危険な場所には連れて行きたくないんだけどな。え？あ、うん、助かるよ。本当は手伝ってくれる人がいたら嬉しいなって思ってたんだ。でしょ？ありがとう、マグノリア。じゃ、行こうか。え？マグノリア、俺たちは必死に飛ぶ方法を探していたけど、そのヒントは目の前に。しかもこんな近くにあったんだよ。え？どういうこと？俺たちがいるこの里は、どういうわけか空中に浮いてるだろ？ああ、そう。つまりこの里のどこかに浮く力が隠されてるはずなんだよ。なるほど。すごい大きな飛行石とか。見たこともない永久機関とかがあるかもしれない。それを探し出そう、マグノリア。この里で調べてないのはここだけなんだ。ええ。これは、なんて大きな。これが飛行石なのかしら。わからない。でもこんな立派な台座に安置されているんだ。きっと何かこの里が浮上していることに関係があるはず。調べてみよう。まずはこの台座から下ろして観察するんだ。ちょっと待って。もしこの球体がこの里を浮上させているのだとしたら。そうだね。この球体をずらしたことによって、この里が墜落したら大事だ。慎重に俺が持ち上げるから、ちょっとでも変化があったら、すぐに台座に戻そう。いいね。ええ、わかったわ。じゃあ、行くよ。せーの。ふっ。どう？何の変化もないみたいね。そう。じゃあ、この球体の表面に何か変わった記述とか文様とか。ないわ。つるっつるよ。この球体は、関係ないか。そうね。なさそうね。見つけたって思ったのにな。がっかりだよ。まだ始めたばかりよ。めげてる暇なんてないわ。さ、もっと奥へ。そうだね。行こう。これは、
なんだ？何の装置かしら？壊れてるみたいだ。動く気配が全くしな。あ、光った！これが浮遊する原理かな。でもこの光なんだか暖かい。この機械の光で何かを照らすことによってなんてね。マグノリア、それだ。え？確か飛行石も熱することによって浮力を得ると読んだことがある。そうなの？でもさっきの球体だよ。あの台座に安置された球体にこの光を当ててみたら、あれがきっとフライングオーブ的な何かなんだよ。ああ、どう？確かに暖かくなったわ。あ、何か出た。月の言葉だ。読んでみて。SP 分配器、分配効率に異常なし、正常に作動中。SP 分配器。あ、ユウ、見て、あれ。うわ、球体があんなに。棚に何か書いてあるね。読んでみるね。うん。SP タンクへのケーブルには必ず検品が済んだ分配器を接続することですって。ってことはこっちの機械は。ええ、この機械の裏側にもこんなのが。SP 分配器検品マシン、分配員ベータ006型。この球体は、あのベッドから伸びるケーブルについてたやつ、か。またダメだったか。ごめん。本当にごめんなさい。もう私、静かにしてるわね。何言ってるんだよ、マグノリア。マグノリアのおかげで、少なくともこの球体は関係ないってことは判明したんだ。無駄なことなんて一つもないんだ。さあ、調査を続けよう。ユウ。さあ、もっと奥へ行ってみよう。ええ。真水だ。雨水を溜めているのかな。この水を、この里にある何かにかけてみると。同じこと考えてる。あら、じゃあ。うん。でも水に反応していくようじゃ雨の時大変なことになっちゃうね。日照りの時もね。そっか、ダメだったか、この仮説は。残念。ちょっと休もうか。ええ。ユウ、なんだか目が生き生きしてるわね。楽しい？うん。俺、もともと学者志望だったからさ。実験とか調査とか思い出してね。今はもう、そんな夢は諦めちゃったけど。お兄さんのことがあったから？うん。でも俺、今は騎士になったことを後悔していないよ。アニエス様を救いたいって気持ちも本物なんだ。これが俺の意志さ。そう。あなたはいつもまっすぐね。私は、あなたのそういうところにずっと勇気づけられてたわ。初めて出会った時からね。ずっとね。ねえ、ユウ、覚えてる？私、あなたに花をもらったあの時。うん。涙を流してた君を見て。きっとした。式では男性が女性に花を贈るというのは、
あなたを生涯守りましょっていう意味が込められてるのよ。それが転じてプロポーズの意味になったの。そうだったの？わかってるわ。あなたにそんなつもりは全くなかったってことは。でもルクセンダルクに来て一人ぼっちで心細かった時、あなたが花をくれたことで私がどれだけ心強く思えたか、安心できたか。始まりは勘違いだったけど、そのおかげで私はもう一度戦おうと、立ち上がろうと思えたの。私にとってあなたは太陽みたいな存在なのよ。あの時から今までずっとね。マグノリア、俺も嬉しいよ。君が一緒にいてくれて、君がいてくれたおかげで、どれだけ心強かったかわからない。アニエ様を救って、皇帝も魔王も倒して、俺たちの使命を果たすんだ。そうしたら。ええ、ガンバリベンジね、ユウ。そのためにも、まずは、浮く力の秘密を解き明かさなきゃね。ええ、もっと奥を調べてみましょう。この里の中どこにでもある岩が？うん。まさか。俺もまさかとは思うけど、まあ調べてみないとね。ダメか。ユウ、あれは？天井が剥がれ落ちそうに。よし。ぶっ、ほこりだらけだ。やっぱりダメか。ねえ、ユウ。うん、なんでもない。うん？こんな石の表面が刻印に見えるからって。関係ないわよね。どれ？ちょっと見せてみて。そうだね。直接は関係なさそうだね。でも、面白い仮説だよ。古代の町内は、こういう刻印の配列による化学現象だという説もあるくらいだし、俺にはないマグノリアなりの着眼点がヒントになるかも。気がついたことがあったら、遠慮せずにどんどん行ってみてよ。うん。わかったわ。素晴らしいぞ、君たち。え？トマトと情熱は荒れ地で甘くなる。この世界には過酷な環境が育てるものがある。真理を探求するその情熱、そして互いの思い合う深い絆。君たちは答えに近づいている。さらに奥に進むんだ。そこに答えはある。今の声って、あの紫のペンの人？声はあっちから聞こえた。行こう、マグノリア。お？あれは？よし、あれを調べてみよう。危ないからマグノリアはそこにいて。ユウ、大丈夫？あなた、高いところ苦手だったんじゃないの？だって、大丈夫。俺を信じて。平気さ。怖いは怖いけど、調査を優先させ、させ。よし、こいつを。うん、うまい具合にひびが入ってきたぞ。もう少し。わっ、け、もう少しだって言うのに。くそ、剥がれろ。
下がれろよ。危ない、無茶しないで言う。剥がれろ、剥がれろってば。うわー、ユー、ユー、マグノリア、どうして。信じてって言ったのはユーでしょ。だからって。あれは、よし、マグノリア、こっちへ。え、いいから、早く。わかったわ。うわ、ついに見つけたよ、マグノリア。浮力の秘密は外壁の岩だったんだよ。グッグレイビー、やったわね、ユウ。っていうか危ないじゃないか、マグノリア。うん、危なくなんかないわ。だってユウのこと信じてたからね。マグノリア、おめでとう。中に二人で何してるのかな。紫の弁の人がまた現れたの。え、向こうに行ったみたいです。行きましょう。え、うん、そんなことより、いや、うん、